はい、YouTube をご覧の皆様こんにちは、パンサー450でございます。今日も、ギター紹介のコーナーでございます。今日ね、実はハードオフでこのギターを9800円ぐらいで買ってきました。新品じゃないんですけどもね、ヤイリ製のですね、ミニの、エレヤコ。ちゃんとこの、ボリュームとトーンがついているのが特徴でして、で、このジャックもちゃんとあってですね、非常に、ミニですから、ボディがコンパクトであり、ネックもちょっと短い感じ。この短い感じがね、このショートスケールっていうのかな。これがなんかね、僕にしてはちょっと若干違和感を感じる。とても短いんで、やっぱフレットがこうなんか、どうしてもこう指を押さえると窮屈な感じはしますけども、握りは非常にこうエレキ感覚で握りやすいっていうのはいいとこではあります。で、音はね、全然悪くないと僕は思うんですが、ただ個人的に僕もね、エレヤコはあんまりこう普段から弾いてないんで、これが本当にいいかどうかは、よくわからないとこはありますけども、でもサウンド的にはね、全然、僕がパッと弾いて遊ぶ分には全然使える、ギターだと思います。値段の割にはね。新品だと1万2000円ぐらいするのかな。でもこれ、中古で9800円だったんで。型番で言うと、ヤイリのね、YM02E、ナチュラルっていう、これいろんなこの木目のね、濃いやつとかいろんなパターンがあるんですけども、結構使えるね、いいギターでございます。うん、遊びますよ、これ。ちょうどコンプレックスやるときにね、どうしてもこの、アコースティックギターっていうのが必要でございまして。なので、ちょっと買ってみたんですけどね。とてもね、コンパクトの割にはね、遊べるギターだと思います。懐かしい。こんなのも練習しましたね。ちょっとフレーズが合ってるかどうかわかりませんけども。そうやってね、家でね、手軽にね、遊べる、フレーズ忘れてるわ。まあでもね、本当は自宅で気軽にね、楽しんで遊べるギターだと思いますし、初心者の方でもね、十分使いやすいギターだと思います。なので、一度、試してみるのもいいんじゃないでしょうか。はい、そんなとこです。ではまた、パンサー450でございました。